旧車で特徴的なデザイン多いと思うんですよね。多いですよね。1950年代、60年代の車の特徴的なところなんじゃないかなと思うんですね。なんで丸が流行るんですか？1950年代、60年代がロケットとか飛行機を作ることが当時のロマンだったらしいです。折るっていうのの方が難しいからね。アメ車のトランクってめちゃくちゃでかくないですか？僕のカタリナめっちゃ広いんですよ。キャンプグッズとかいろいろ詰めるんでこれ入ることもありますよね。余裕で入るっすね。寝返りできるぐらい広いです。キャンプ道具とか丸々入ってますし、整備できるグッズとかもいろいろと入れてるけど全然余裕で入るんで見た目通りでかいっすよ。